こんにちは、トリカラチャンネルです。カブトエビ以外の動画って久しぶりですな。実は春から先週まですっげー忙しかったものでですね、とある資格試験に向けて勉強しまくってたもんな。やっとそこから解放されて更新頻度上げていけそう。ということで久々のジャイミル。この黒い虫が艶消し黄金虫だまし。一応説明しとかないとね。その幼虫がジャイアントミルワーム。そんでもってこの幼虫を育てていくのですが、繁殖させるためには成虫にして卵をたくさん産んでもらわねばなりません。それでジャイアントミルワームがサナギになるためにはある条件が必要となります。それは周囲に仲間がいない状態であること。サナギになってもらうためには個室を準備してあげる必要があるんです。ということで今から個室にお引っ越しさせます。この作業久しぶりでございます。さてやっていきましょうか。ここにいるジャイミルちゃんたちはみんなサナギ適齢期に達してますので、見た目で丈夫そうな子を選びましょう。適齢期を過ぎてしまって小さくなってきている子も多いですね。この状況では絶対に羊化しませんから、個室に入れないまま飼育を継続すれば幼虫のまま寿命が来てしまいます。羊化のための個室を新調しました。100円ショップのセリアで買ってきました。うちでは餌昆虫の飼育グッズの多くを100円ショップで調達してます。理想のものが大体揃ってますからね。この入れ物で20の部屋ですね。同じものをもう1個買ってきてますから、合わせて40匹が収容できます。よしよし、これで半分ですね。次もやっていきましょう。こうやって隔離してから何日くらいでサナギになるかな。羊化までの期間は気温に依存するところあるから、室温24度 C くらいで10日前後かな。でも羊化までの期間は結構ムラが大きく出るよね。1週間で羊化したり20日くらいだったり、個体差は大きく出ますね。今は冬ですからケージを冷やさないように注意ですな。何者にも邪魔されずに羊化できる個室。温度管理しながら放置。無事に羊化することを願いつつ、今回はここまでです。ご視聴ありがとうございました。